どうもしゅんです。こんにちは。はい、ということでですね、今日は、なんとですね、エイベックスさんに潜入させていただきます。やったー！エイベックスでーす。はい。今からオフィスを見学させていただくのと、あと人事の方に採用に関する質問を今日はさせていただきます。今回、快く取材をさせていただけるということで、すごいありがたいです。ありがとうございます、エイベックスさん。ということでですね、まだ僕も行ったことないんですけど、エイベックスはどんなオフィスで、どんな会社で、どんな人が働いているのか、迫っていこうと思います。行くぞ！ということで、ちょっと実際に紹介していただいてもよろしいでしょうか。はい。いや、僕めちゃくちゃ興奮してます。こんなにでかいオフィス来たことがない。高級感が。こちらが受付っていうことで、そうですね、ザキャンティーン、はい、そのまま食堂ティーンですけどね。すっげー、おしゃれだな。僕の大学の食堂と大違いです。ケチャップじゃなくて桜色っていうところがまたちょっとおしゃれですね。ちょっと今日気合い入れたんじゃないかっていう、今日気合い入れた。あ、へえ。わあ、景色が東京タワー見える。東京タワーじゃないですかね。これ夜とかすごい綺麗そうですね。エイベックスデートできますね。カップル最高ですね。入っていいんだ。あ、ありがとうございます。お邪魔します。こんな感じで、おしゃれだな。無料なんですね。無料で。あ、はい。そう、シナジーが見るような会社を、まあ、応募だったりとか紹介で、はい、応募していただいて、まあ、先行させてもらう。応募しよう。相当どうなるかわかんないですけど。そうですよね。高級感がある。ここ待機場所なんですね。おしゃれすぎません？ちょっと遊び心ありすぎじゃないですか。すごいいちいちおしゃれですよね。すげえな。面接でここ使うんですね。ガラス張りだ。しかも、いや緊張するだろうな、ここで面接したら。こちらはずっとこの通りずっとなんですけど、はい、過去のアーティストたちが受賞した作品、はい、受賞の賞ですね。あ、抜粋して並べてるっていう感じ。失礼します。ロッカー各階に分けられていて、はい、そこに荷物を置いて、みんな窓の階でも働けるみたいな。あ、出席簿みたいなのがないんですか、タイムカード。それぞれ iPhone を社用携帯で渡されていて、はい、そこで出勤と退勤のクロックイン、クロックアウトを押していって、はい、じゃあ何時に出社しなければいけないとかでもないんですか。電話定時はない。いや、いいなぁ、MX 働きたいな、ここで。はい、ということで、今の面接風に僕からなんか逆質問という形で採用状況についてお聞きできたらなというふうに思うんですけども、よろしくお願いします。お願いします。 Apex で人事採用担当しております小笠原です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。 Apex で戦略人事のマネージャーをやっております小川と申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。Apex さんはなんかどういった人材を求めてるんですかね。個人的な感じで個人的な思いもあったりするんですけど、はい、やっぱりこう企業理念であるリアリーマット&ピュアっていうところを体現できる人っていうのが、はい、まあ欲しい人材では。リアリーアットモモア。リアリーマット&ピュア。リアリーアットモットモアっていう、うん、まあめちゃくちゃですよね。リアリーマット&ピュア。どういった意味合いが込められてるんですか。はい、マットっていう意味がまず、はい、なんでそんなことやるの、バカげてるんじゃないの、そんなことやってみたいな意味が込められてるんですけど、はい、まあそのなんで世の中からそんなことやって大丈夫とか、そんなことやってバカげてるんじゃないのって思われるようなことであっても、そこに対してピュアな、まあ、真摯にこう向き合って取り組むことで世の中にリアにマジでって思われるような驚きとか感動を届けようっていうのが企業理念。素敵ですね。でそれに見合う学生というか人材を求めているっていう、具体的に例えばどういった学生が採用されてたりするんですか。採用されてるっていう部分でいうと、やっぱ根底にやっぱりまずエンターテインメントが好きであるっていうところはあるかなと思います、うん、であとはその、このマインド面でいうと素直だったりとか、はい、その柔軟性があるとかやりきる力があるみたいな、本当にいい人が、はい、いい人っていうかいいやつというか、はい、どっかの企業さんの方が大きいかもしれないですけどなんかそういう根底みたいなものがあるっていうのがさっきの企業理念に結びついていくかなと思うので、うん、なんかその特別なこと、やっぱエンタメ企業って特別感があるような人材って思います、はい、ただ、そういうのももちろんあってプラスだと思いますし、小笠原も私もどちらかというとそういう特殊なものってあんまりなかったりします。うん、そうですね、うん、
例えばライブとかって華やかな部分って 1% で、うん、残り 99% がもう泥臭い仕事なんですよ、うん、そこもしっかりやれるようなこう。なるほど、うん、泥臭いこともしっかり真摯に取り組めるっていう、うんうんうん、じゃあ、あの、なんていうんですかね、特別頭が良かったりとか、うん、そのめちゃめちゃビジュアルが良かったりっていう、うん、しなくても、うん、まあ、入れる可能性は十分にあるっていう、もちろんです。わ、はい、かりました、ありがとうございます、はい、ちなみになんですけど、うん、その ABEX さんはどういった選考が進んでいくんですかね、その面接を受けるとかっていう、はい、そうですね、これも毎年変わるんですけど、はい、もう大体グループワークを受けて、その後何回か選考をさせ面接をさせていただいて、内定っていうような流れになるんですね。そうなんです、ね、そのプレエントリーが数万 で最終的にもう数十人になるっていう、最終的にはそうですね、厳しい戦いですよね。うん、じゃあお二人はそれを勝ち残ってきたってことですもんね。そうですね、奇跡的に。そうですね、運と縁で、うん、すごい。で最後の質問なんですけど、うん、お二人がどうして ABEX さんに、うん、あの入社しようと思ったんですか。年次問わずいろんなことにチャレンジできるよっていうお話があったと思うんですけど、はい、まさにそれがこう自分にぴったり合ってるなっていうところと、あとはこう上流から下流までこう一気通貫して物事に携われるっていうところもすごい魅力的だなって感じたんで、うん、ABEX を選びました。確かにな。でも他にもいろんな会社あるじゃないですか、はい、で例えば若いうちから挑戦する機会を与えてくれる会社とかたくさんあると思うんですけど、はい、ABEX のここが一番いいって思ったところはどこですか。そうですね、やっぱりこうやってる内容がさっきもまたこれも側からあったんですけど、はい、コンテンツを軸に新しいコンテンツをどんどん生み出そうっていう会社なので、はい、自分自身はあの就活生の時はすごいアーティストのプロデューサーになりたいって思ってたんですね。そうなんですね、はい、でそのアーティストのプロデュースをするにあたっていろんなチャレンジをしていきたいし、上流から下流まで一気通貫して取り組みたいっていう思いがあったんで、もうこれは ABEX しかないって思って、はい、選びました。で夢を叶えて今働いていらっしゃるっていうことで、小川さんは、私自身はもともと実は就職活動あんまりする気はなかったんですよね、うん、でずっと役者というか演者をずっとやっていて、そうなんですね、子、ね、役からずっとだからイケメンなんだ、また始まったね。いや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 、全然そのずっと子役からずっと役者をずっとやって、子役からやってたんですね。なのでどちらかというとその別に見ないとかってわけじゃなく、思いとしてその演者として続けていきたい、エンターテインメントとして出る側として続けていきたいって思いがあったんですけど、やっぱ大学も卒業するときに、卒業というかまあ就活のそういうタイミングでやっぱりなんかその直面するんですよね、自分のキャリアについて、はい、でどうしようかなって思った時にたまたまうちの大学に来てくれた今私の上司さん、まあ、先輩にあたる、はい、人事の方がいらっしゃって、まあ、あんまりこんな言い方失礼ですけどサラリーマンでかっこいいイメージが全然なくて、はい、キラキラしてるイメージも全然なくて、あのそこに来た方がものすごくキラキラ輝いて、で夢を語ってて、こういう人だったら一緒に働きたいし、はい、こういう人がいる環境だったら多分自分が演じなくても輝けると思って、ここにしようって決めて、本当もう その領域、まあ、業界とかにもどんどんそこにのめり込んでいって就活で始めてって、でも本当最終的には、まあ、事業とか運のよりも本当に人で、はい、この人がいるからもう選びましたっていう感じです。そうなんです、衝撃の事実でしたね、今のお話。あ、そうなんですね、なんか単純な疑問なんですけど、就活するときに人で選ぶっていうのは僕もすごい共感しててよくあるんですけど、そういったときにその実際に入社したら別のところに配属されたりとか、憧れていた先輩と全然別のところで働くっていうことが多いと思うんですけど、そういったときに人で選ぶっていう基準は、小川さんの中でいいと思いますか。きっといいと思います。でただその私の中でのさっき言った一人しか会ってないふうにいただいちゃったんですけど、やっぱ何人かにお会いさせていただいたんですけど、やっぱ何人かに会った方がいいかなと思いますし、ただ、全員会えとは全然言わないので、数人会えばやっぱり色は全然分かってきます。それも率直に聞いちゃった方がいいと思いますけどね、実際あの先輩がいるところじゃないところって不安だと思うんですけどみたいなのを聞いちゃっていいと思うんですよ。なるほど。私はもうバンバン聞いちゃって、いやもうみんな俺らと同じマインドだよって言われて、あ、じゃあ問題ないなと思って、うん、嘘か誠かと思って入ったら嘘じゃなかったので、ああじゃあすごい後悔ゼロということで、あ、素敵ですね、すごく、うん、でもお二人すごい楽しそうに働いてらっしゃっていいなって、うん、僕もそういう大人になりたいなっていうふうに今日思いました、うん、ありがとうございます、ありがとうございます。何かあの何ていうんですかね、就職する際はぜひお願いします。はい、お願いしますじゃあ下の概要欄にあの ABEX さん あの採用ホームページを貼っておくのでよかったらご覧ください。はい、ということで今日の動画終わりです。ぜひチャンネル登録お願いします。じゃあな。
OK です。いやー、いいね。ありがとうございます。マイナーです。マイナーです、これが。はい。